何と何と何だって言ってたっけ。あ、バックログ見れねえ。バックログ見れねえぞ。ないな、バックログ。ないな。橋を落としたことと、西崎先生が殺されたことと、血、毒の話だったっけ？全部繋がってると思うけども。そもそも高貫先生に感染した鼻の毒は、誰かが故意的に感染させたのか、それとも偶然森で感染してしまったのか、いや、だから意図的にだよ。飲ませたでしょ、楓くん。そういえば、書斎にあったノートには、花は燃やし尽くしたと書いてあったけれど、あの男が感染したマウスの血液を持っていると書かれてあった。これは、あの男っていうのは、多分、その、ヒイラギくんのお父さんで、まさかと思うけど、ヒイラギくんもすでに感染していたか、まあ本当にマウスの血を持っていて、それを金儲けのためにってことで毒を、さくらちゃんのお父さんに売ってたのかなっていう可能性はあるよね。ねえ、もしかして、ノートに書かれていた花の毒をこの中の誰かが持っていて、その人物が私たちをこの屋敷に閉じ込めて感染させたってことはないかな。それはちょっとないと思うよ。あ、ちょっと待って、でもこの中の誰かが持っていてっていうのは、そこそこ。あ、楓くんがその毒を持ってたとして、閉じ込めて感染させたっていうのは、まあちょっとなんか、まあ微妙なとこではあるけど、そうかな。でも、あのノートには花は全て燃やしてしまったって書いてあったよ。だから花じゃなくてその血液持ってる人いたじゃん。ノートの最後にさ、あの男が感染したマウスの血液を持っているって書いてあったでしょ。それがね、多分ヒイラギ君と楓君のお父さんという可能性。それを何かしらの経由で手に入れた人がいるとしたら、もしその毒薬を使って僕たちに感染させようとした犯人がいたとして、だとしたらどうして犯人は西崎先生を撲殺したんだろう。そうだね、まあ血液を取るためなんだけど、でもその血液を取る必要ってあったんだっけ。西崎先生は毒に感染してたんだから、わざわざ殺さなくても長くは生きられなかったのに。お前が言うか、それを。そっか、そうだよね。あれ、ちょっと待って、ちょっと待って、犯人は毒を持ってる人間、その高貫先生に毒を飲ませた人間は楓くんだけど、他に毒が欲しかった人がいるってこと？え？いるってこと？犯人は西崎先生を殺すつもりじゃなかったとか？たまたま様子を見に行った犯人が毒で暴走した西崎先生に襲われて過剰防衛になっちゃったとか？たまたま様子を見に行かないからね、そもそも。けど犯人は2階の書斎からわざわざ灰皿を持ってきてるんだろ。そんなもん持っていっといて殺意がなかったとは考えにくくねえか。え、まさか別の犯人ですか。やっぱり犯人は西崎先生を殺すためにホールに入ったのか。でも一体なぜ。みんなが思考を巡らせていると、ガチャリとリビングの扉が開いた。あら、どうしたのみんな、なんだか怖い顔してるわよ。まあちょっといろいろ考え込んでたんですよ。椿先輩も一緒に考えてくれませんか。椿部長が料理を作り終えて戻ってきたようだ。手にはサンドイッチを乗せたお皿を持っている。ちょっといろいろみんなで考えてたんです。サンドイッチ作ってくれたんだ。卵サンドがいいんだけど、卵サンドありますか。へえ、そうなの。よかったらその話私にも聞かせてくれない。椿先輩も一緒に考えてくれたらね、百人力だよね。はい、あずちゃん、材料があまりなかったからツナサンドしか作れなかったけれど、よかったら食べてね。ツナサンドいいな、うまそう。はい、ありがとうございます。いいな。でもこれでアンズちゃん死にそうだな。私たちは全員席に着き、さっきの会話の内容を椿部長に話し始めた。毒のありかがな、ちょっと、いや、あえてその別の犯人が
みんなでそんなことを話していたの。別の犯人がいると思わせるためにあえて楓くんがそうしてる可能性もあるよね。そして血を抜いたことに気づいてほしかったっていうその目論みがあるんじゃないか。椿部長は犯人は誰だと思いますか？犯人は何の目的でこんなことをしているんでしょうか？そうだよね、みんなでここで推理するのが正しい決断だと思うよ。ごめんなさい、私にもさっぱり見当がつかないわ。でもあなた医療に関係する人なんだからさ、その注射の発想とか血を抜くとかいう発想なかったですかね。でも本当に鼻の毒ってどこから感染したのかしらね。そうね、そこを突き詰めて考えていったらわかるよ。とても不思議な毒よね。人を死に至らしめるだけじゃなく精神を暴走させることもあるなんて、まるで麻薬みたいね。麻薬に近いんじゃないですかね。ねえ、私考えていたのだけれど、10年前この宇津木邸で起こった心中事件ってこの毒が関連しているんじゃないかしら。多分そうだろうね。その奥さんが何かしらのことがあって毒を多分、その体内に入れちゃったんだろうね。それで凶暴性が増してその家族を殺しちゃったんだろうね。で本人も亡くなったと、その毒でね。どうしてそう思うんですか？いや、それしかどう考えても考えられないでしょ。ここに来る前に宇津木邸のことを調べてきたんだけど。マジっすか？そう言って椿部長はポケットから新聞記事のコピーを取り出した。その記事は、宇津木邸心中事件のものだった。宇津木あずさ容疑者。美人な人だね。28歳。新聞には屋敷の主、宇津木、なんだったっけ？正だったっけ？正しだったっけ？まさきだったっけ？の、妻であり、この事件の容疑者である宇津木あずさの写真が載っていた。確か楓たちの父親と宇津木あずさが兄弟だったんだっけ。あー、なるほど。楓くんたちのお父さんも金儲けをしたい金儲け主義の、クソ野郎で、父親と兄弟。あー、なるほど、そういうことか。クソ野郎と、この妹ちゃんなんかが兄弟で、でクソ野郎は実験したんじゃないか、もしかして妹ちゃんで。ヒイラギに似ている気がした。毒を、でもなんでそこでさくらちゃんが巻き込まれるんだ？関係ない話だよね、そこは。高貫先生がおっしゃっていた通り、この宇津木家の人たちはみんな仲が良くて、お金にも不自由していなく、無理心中の理由が未だに不明。その、さくらちゃんのお父さんが、その、さくらちゃんに血液を投与したその時、それってまさか最後のそのマウスの血液だったとか？でもよくわからんの。ちょっとよくわからんの。私の想像だけれど、一家心中の犯人である宇津木あずさはこの花の毒に感染したんじゃないかしら。この人のさ、確か生き残りがいたんだよね、その隠れてた男の子みたいな。それが いや多分あれだわ、血つながってないんじゃないか、楓くんと柊くんって。もしかして血つながってるっていうか兄弟だから、それはまあその宇津木あずささんとその、まあ、柊くんのお父さんかな、柊くんのお父さんとこのあずささんが兄弟関係で、あずささんの子供が楓くんだったと。で楓くんは一人だけ生き残った。で柊くんはどうなんだろうな。まあまあ、その柊くんのその両親に引き取られたのかな。引き取られて、そっから兄弟として一緒に育ってきたとかいうことかな。なのかな。ちょっと待って。誰に似てるって言ってた？楓くんに似てるって言ってたっけ？ああ、もうちょっと、
バックログ読めないのかな。あで、さくらちゃんのお父さんに何かし、その血液を売りさばくか何かして、でその後さくらちゃんのお父さんがその実験所みたいなところで何もかもなんか綺麗にさっぱりなくしてからなくなっちゃったみたいなのがあったけど、その時になんかしたんじゃないか、もしかして。毒に感染したせいでパニック状態になり、愛する家族を次々と殺害していった。ありえない話ではないはずよ。だって花はこの宇津木邸の主である宇津木正樹が研究していたんだから。正樹だったか。そうだね、その話、その説で合ってるんじゃないかと思うけど。でも確か宇津木邸一家心中事件では子供が一人生き残っていたはずだよね。毒が関連してるならその子が警察とかに行ってるはずじゃない。その子供が楓くんである説ね。子供って言っても何歳ぐらいの子供なのかな。あんまり小さい子供の話だと警察も真剣には聞いてくれないかも。そうだね、小さい子がいくら毒でそうなったんだとか言っても信じんわな。事件があった時にはもう森の花は燃やし尽くされてなかっただろうし、誰も信じてくれなかっただろうね。ねえ楓くん、ひいらぎくん、いくら宇津木家と疎遠だったとはいえお葬式ぐらいには出たんでしょ。その生き残った子はその時どんな様子だったの。楓くんじゃねえの。はあ、お葬式には参列したよ。その時その子にも会った。僕たちと同じ年齢の男の子だったよ。まあそうだろうね、君たちっていうか君たちのどっちかだよね。自分以外の家族を亡くして憔悴しきってたな。それをまるで他人事のように話せますか。自分たちのどっちかの話なんだろうけど、あの写真見るとさ、髪色的にはあれ、これもしかして逆なんじゃない。ヒイラギくんがその生き残った唯一の一人で、で楓くんのとこに引き取られたんじゃないか。だからあー違うか、違うかな、違うか、うん、分かんなくなってきたぞ。その子にも双子の弟がいてね、とても可愛がっていたらしい。でもその双子の弟はその子の目の前で死んだんだ。怪しいね。二人はそれ以上話そうとはしなかった。きっと二人も双子だからその子に感情移入してしまったのだろう。いや、なんかあるって。一家心中事件で唯一生き残った男の子は今どうしているのだろうか。宇津木なんとかという名前だろうけど、それをね、名前変えてるだろうからね。どっか引き取られてるんだとしたら、みんな言葉を失う。ちょっと待って、椿部長のご両親って何をした人なんだ。そんな中、椿部長がサンドイッチを食べ終わった杏子に声をかける。食べてくれてありがとう。味はどうだった。はい、とても美味しかったです。いいなぁ、なんかちゃんとこの二人は食べててね。まあそれが原因で亡くなった亡くなってないとかの騒動にならんといいけどと思うけど。そうならよかった、うん、ねえみんな、何もやることがなくて暇でしょ。さっき料理を作りに行くついでに部屋から持ってきたの。なんか娯楽系の何かですか。あ、トランプね、いいね。そう言って椿部長はポケットからトランプを取り出した。みんなでやらない？ババ抜きとか楽しいからね。何もしてないと嫌なことばかり想像してしまうから、気分転換にはちょうどいいですね。ね、気分転換した後また推理しようね。私、トランプ久しぶりです。昔はお姉ちゃんといっぱいしたけど、なかなかお姉ちゃんに勝てなかったな。さくら、トランプ得意なの？昔の話だよ。あの頃は外に出られなかったから、家の中ばっかりで遊んでたから。さくらちゃん、すぐなんか楓くんに言われたら、そんな照れて顔赤くすんだから。要注意人物だからね。さくら、確か昔は病弱だったんだっけ。へえ、意外ね。さくらちゃんは元気だけが取り柄だと思ってたのに。侮辱されてますよ、さくらちゃん。椿部長、ひどいですよ。でも、まあ。
まあその通りかもね。冗談よ。じゃあトランプを始めましょうか。みんな何がいい？やっぱババ抜きじゃない？ああ、もうトランプのルールほとんど忘れちゃったんで、ババ抜きぐらいしかわからないんですが。あとはね、豚の尻尾とかね、楽しいよ。いいわよ。じゃあババ抜きをやりましょう。はい。ただ七並べとかちょっとやめてほしいかな。あと神経衰弱とかね。椿部長は手際よくトランプのカードを切ってみんなに配り始めた。覚える系はちょっと苦手ですね。そもそも人の名前を覚えきらんからな。ババ抜きを始めてから30分が経過した。結果は私とヒイラギの惨敗だった。意外とヒイラギくん弱いんだ。お姉ちゃんすぐ顔に出るからジョーカー持ってるのバレバレだよ。でも昔強かったのにね。さくらちゃんはともかく、ヒイラギくんはポーカーフェイスがうまいかと思ったけど、そうでもないのね。めっちゃ顔に出るんだろうな。くそ。この顔、なんかババアが来た時この顔してそうだもん。ヒイラギはあんまりこういうカードゲームしたことがないからね。うん。椿部長と楓は何引いても相手がどんなカード選んでもずっとニコニコしてるからさっぱりわかんないんだよ。人を殺してもニコニコしてますからね。あらあら、ババ抜きってそういうゲームでしょ。そんなこと言ってるといざって時に生き残れないわよ。はい、こと言うね。人生も同じよ。善人ばかりの世の中ならいいけれど、実際はそうじゃない。善人は悪人の食い物にされる運命なの。だから非情になれる人間が最後に生き残るのよ。なんか深いこと言うね。食い物にされる運命なのはちょっとひどくないですか。でもそうね。例えばあなたの前に邪魔者が一人いるとするわ。その人物を殺せばあなたは今まで通り幸せな人生を歩むことができる。え、でも待って、それ人を殺してる時点でさ、その人を殺してる時点で幸せな人生ではなくないですか。